3、2、1、スタート。不確かなまま始まる今日は変わらない、いつもの終わりが笑って鏡の前また苦笑い、時は流れ空の下でわからないことばかり、またいつか完成で言い方並べてこのくらい言葉で言えるんだろう、孤独な日々をそこついた希望も、このくらい僕は知ってるんだろう。弱音や口吐いて未熟な無情性、笑ってみてろよ、くだらないってため息が解いてほんの一瞬が全て不安をかき消すぐらいのカバー第3回会津花火大会のオープニングは福島県喜多方市の赤城煙火店でした。ありがとうございました。